ついにインスタ360から本格的なアクションカメラが発売されました。今までも X3 や Go3 などユニークな製品を作っているメーカーですが、本気でアクションカメラを作るとどんな製品になるのかとても気になっている方も大勢いらっしゃるんではないでしょうか。今日はこの新しいインスタ360 Ace Pro がどんなカメラなのかじっくりお見せしたいと思います。サンプル映像もたっぷり撮ってきましたので織り交ぜつつ紹介します。でまず最初にアクションカメラとしての基本的なスペック、それから外観やデザインなど、そして Ace Pro ならではの特徴を7個ほど紹介したいと思います。それでは早速中身を見てみましょう。箱の中に入っていたのはまずは本体です。そして爪がついたマグネット式のマウント、そしてペタペタひっつくスティッキーマウント、さらに充電ケーブル、そしてクイックスタートガイドやステッカーなどです。では次にアクションカメラとしての基本的なスペックを簡単に見ておきたいと思います。でまずは選ぶことのできる画角ですが、 FPV などに最適なアクション、それから超広角のウルトラ、歪みの少ないディワープ、そして水平維持というものが選べるようになっています。インスタ360社の手ブレ補正はフローステートというんですが、オフ、低、標準、高の4つを選べます。こんな感じで走り回ってもかなりよく効いています。このように激しく揺れるようなシーンでもこうを選べばビシッと手ブレ補正が効いています。またフリーフレームモードを選ぶことによって360度水平を維持した撮影を行うこともできます。スローモーションは 4K120fps まで撮影することができます。防水は10メートルまでとなっています。搭載されるバッテリーは 1650mAh で、急速充電を行えば22分で 80%、46分で満タンになります。でバッテリーの持ちに関しては、カタログ上では 4K30 フレームで100分というふうに書かれていますが、私も少し実験をしてみました。22度ぐらいの中で 4K60 でだいたい72分ほど撮影することができました。ボディもほんのり暖かい程度で熱暴走等はありませんでした。では次にこのカメラのデザインをじっくり見てみたいと思います。でまずはサイズ感とか重量なんですが、ライバルの GoPro Hero 12よりは若干、数ミリですが大きく重くなっています。でバッテリーは本体の右側のドアを開けてそこに入れるようになっています。で USB-C 端子と SD カードスロットは反対側のこの小さなドアを開けるとついています。なので GoPro のように USB-C ケーブルを挿すためにバッテリー室のドアを開けて蓋がプラプラしてしまうようなことはありません。本体下にはマウントがついているんですが、インスタ360の Go3 とよく似たタイプになっています。マグネットで一決めをして爪で固定するタイプになっています。ただGo3 との互換性はありません。カメラも大きくなってますし重くなってますので、4本の爪でガチッと固定するようになっています。ボタンはサイドの電源ボタンと上にシャッターボタンがついています。背面の液晶スクリーンは 2.4 インチと、この種のカメラとしてはかなり大きなものがついていて、タッチの感度もとてもよく非常に使いやすいものになっています。でここがですね、このカメラの特徴の一つになっているんですが、このように液晶を持ち上げるというかティルトさせて最大180度持ち上げることができますので、自撮りをするときもこの大きな画面を見ながら自撮りをすることができます。90度ぐらい持ち上げておけばローアングル撮影とか、例えば自転車に乗っている時なんかも、普通の固定式のスクリーンだとちょっと角度が違って見にくい時とかあるんですけど、自分の見やすい角度に調整して映像を確認することができます。フロントにも小さな液晶がついているんですが、このカメラは先ほどもお見せしたように画面がフリップするようになってますので、この液晶は映像を表示するのではなくて必要な撮影データなどが表示されるようになっています。さらにこの液晶の下に大きめのインジゲーターがついていて、電源オンで青、それから撮影中は赤、バッテリー切れで黄色など色でわかるようになっています。このレンズ部分のライカのロゴが気になる方もいらっしゃると思いますが、新しく設計されたレンズ周りとかイメージ処理の部分がライカとの共同開発になっています。では次にこのインスタ360 Ace Pro の特徴を7つほど挙げたいと思います。まずはカメラの心臓部であるセンサーですが、 1.3 分の1インチという比較的大きめなセンサーが使われています。
ちなみに GoPro Hero 12は 1.9 分の1インチというサイズです。でこの映像、ピュアビデオというモードなんですが、暗いところでもかなりノイズが少なくて手ブレ補正もよく効いています。で次は ACE Pro の標準の動画とピュアビデオの比較になります。ピュアビデオの方が明らかに綺麗なのが見ていただけると思います。で次は GoPro Hero 12との比較なんですが、やはりこの映像でも手ブレとかノイズの出方が違うのがわかるんではないでしょうか。GoPro も頑張って設定すればかなり綺麗な動画が夜でも撮れるようになってきてはいるんですが、このピュアビデオは何も考えなくてもこれさえ選んでおけばこの映像が撮れてしまうというのがすごいところかなと思います。で ActiveHDR というモードを選ぶと、このように逆光時でも人間の顔とかが黒つぶれしたり色がおかしくなったりせず、比較的自然な映像が撮れているのがわかると思います。暗いところはあまり綺麗に映らないというのが今までのアクションカメラの常識だったんですが、このカメラはもう本当に暗かろうが室内だろうが非常に綺麗に映りますので、アクションカメラとしての用途がかなり広がるんじゃないかなと思います。特徴その2は撮影時の便利機能です。録画の途中でなんと一時停止をすることができます。そして再開したくなったら再度このボタンを押すことによって再開されます。で終了時はこの赤いボタンを押すことによって終了することができます。さらに撮影が終了した映像にこのボタンを押すことによって新たに映像を付け足すことができます。一度撮影が終了しているにもかかわらず新たな部分を付け足して1本の映像として保存することができます。さらにもう一つあって、撮影している映像なんですが、時としてこの映像いらないなっていう時ありますよね。そういう時は一旦保存して削除することになるかと思うんですが、なんとシャッターボタン長押しでその録画自体を中止することができるようになっています。無駄な映像がどんどん溜まっていくとディスクスペースも圧縮しますし、編集時もややこしいことになるんですけど、そういった部分かなり省くことができます。特徴その3はズーム機能です。クラリティズームという機能なんですが、画面のここをタップするだけで2倍ズームにすることができます。これはセンサーの解像度の高さを活用して、クロップしているような感じなんですが、デジタルズームではないので画質の劣化はほとんどありません。GoPro Hero 12の場合はデジタルズームで 1080p で2倍、4K で 1.4 倍となっています。クローズアップした時にかなり映像に差が出ます。特徴その4は音声制御とジェスチャー操作になります。音声コントロールできるものは増えてはいるんですが、カメラに手のひらを向けたりとか V サインをすることによって撮影を開始したり停止したりすることができるようになっています。人混みの中で大声で音声コントロールするわけにもいかないですし、うるさい騒音の中でもジェスチャーでコントロールできるっていうのはかなり便利かなと思います。特徴5は AI ハイライトアシスタントです。これは AI が映像の中のハイライトを探して自動的に印をつけてくれる機能です。撮影中に手動で印をつけることもできます。さらにすごいのが、例えばこれ4分30秒ぐらいの自転車で走っている映像なんですが、ただ走っている部分だけではつまらないので、この中の面白い部分を自分でフラグをつけていくことができます。例えばガタガタしている部分に印をつけるとします。その場合このように映像を探していって印をつけたい部分を探します。そして再生しながら印をつけていきます。間違えた場合は消すこともできます。で、選び終えたら今度はチェックを入れます。そうすると自分が選んだものを再度チェックすることができるようになっています。4分30秒ほどのかなり長い映像でしたが、その中からハイライトとなるこうした数秒の部分を5つほど選びました。その後このスクリーンの右上のここをタップすると今度はそれを選択できるようになっています。で、再度右上の部分チェックを入れると個別のファイルとして保存するのか結合したファイルとして保存するのか選ぶようになっています。じゃあ結合の方を行ってみたいと思います。その後数秒でもともと4分30秒ほどあった動画の中から21秒ほどの自分が選んだ面白いと思える部分だけを集めた動画が完成しています。さらにアプリに接続することによってアプリ側でこの AI ハイライトの部分を拾い出して音楽もつけて1本の動画を作ってくれます。非常に簡単に友達などにシェアすることのできる動画を作ることができます。もう一つアプリ関連なんですが、通常
GoPro にしても他のカメラにしてもアプリと接続して、その撮影した映像をアプリにダウンロード、スマホにダウンロードする場合っていうのは、そのアプリケーションを常に開きっぱなしにしておく必要があります。画面が消えたり、他のことを作業すると、もうその接続自体が切れてしまったりすることがあるんですが、今回のこのカメラとアプリの接続はそういうことがなくて、ダウンロード最中にもう画面を消してしまったりとか、他の作業もすることができるようになっています。非常に作業効率が上がります。特徴その6は写真なんですが、4800万画素のセンサーを生かして非常に綺麗な写真を撮ることができます。また逆光時などは HDR 写真を使うことによって、白飛びや黒つぶれの少ない綺麗なダイナミックレンジの広い写真を撮影することができます。ついでにメニューシステムもお見せしておこうと思います。インスタ360社のカメラはだいたい同じ仕様になっているので、そのカメラ独自の機能とかを除けばほぼ同じ操作方法になっています。上からスワイプでカメラの設定になります。Bluetooth イヤホンの接続などもここで行うことができます。で、下からスワイプすると撮影時のパラメータの設定になっています。解像度、手ブレ補正、フレームレート、アスペクトレシオなどが選べます。で、右からスワイプで露出の設定です。オートかマニュアルが選べます。で、さらに左からスワイプすると撮影した映像や写真を確認することができます。で、真ん中あたりをスライドさせていくと撮影モードの変更ができるようになっています。HDR 写真、動画、ピュアビデオ、それからフリーフレーム動画、さらにタイムシフト、タイムラプス、ループ録画、スローモーション、スターラプス、ファースト写真、インターバル撮影、そして HDR 写真、そして写真となっています。非常にたくさんあります。アプリもとても使いやすくて、撮った映像をアプリ側にダウンロードしてすぐに編集して書き出すこともできるようになっています。このタイムラプスとかハイパーラプスはアプリで書き出しをしたものになっています。ということでかなり駆け足になってしまいましたが、インスタ360 Ace Pro についてなんとなく分かっていただけたでしょうか。GoPro のようなアクションカメラなんですけど、インスタ360社のいろいろな技術を詰め込んだ、インスタ360らしいアクションカメラに仕上がっているんではないでしょうか。従来のアクションカメラが苦手だった暗いところでの撮影もかなり綺麗に撮影できるように仕上がっています。インスタ360には Go3 というアクションカメラもありますが、こちらが小型軽量お気軽モデルだとすると、今回の Ace Pro は画質にこだわったかなり本格的なアクションカメラになっています。とはいえ、難しいことを考えなくてもセンサーも大型化してますので、どんな状況でも綺麗な映像を撮ることができますから、Vlog カメラとしてもかなり優秀だと思います。このカメラ一つ持って旅ブログを撮影するなんていうのも楽しそうです。全くの新しいカメラなので今回説明しきれなかった部分もありますが、またそういった解説動画とか GoPro や Osmo Action などとの比較動画も作りたいと思っています。ということで今回はインスタ360社から発売された Ace Pro という新しいアクションカメラの紹介でした。詳しい情報は概要欄にリンクを貼っておきますのでぜひご覧ください。ということで今回もご視聴ありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。